私たちはトルコに入った。そのほぼ中央部に位置するカッパドキア地方で不思議な大地の光景を見た。地殻の隆起で作られた山が気の遠くなるような歳月の中で雨と風に浸食され、世界有数の奇岩群地帯を生んだ。昔ここはこの辺にやっぱり火山があって、ちょうどキノコの上に乗っかってるのが溶岩の部分で、ほんと不思議なキノコの群れ。あれなんかもう何年もしたら落っこちちゃうのかな。隙間だらけの音ですね、これは。脆いね。岩の形の不思議さもさることながら、驚いたことにこの秘境に人が住んでいた形跡があった。穴がいっぱいあって、ここはまた住んでたのかな。これね、足をかける階段が作ってある。かつて4世紀頃、キリスト教の修道士たちが岩に洞窟を掘って修行の場として住み着いた。その後7世紀から9世紀にかけ、イスラム教の迫害を受けたキリスト教徒が大勢ここに逃げ込み、信仰を続けたのである。偶像崇拝を否定するイスラム教徒の迫害の跡が今も生々しく残っている。このカッパドキアの大地の下には、地下50メートル、1万人もの人口を持つ地下大都市がいくつもあった。どんどん下がっていきますが、ここが、まあ、地下1階ですが、1万人ですからこんなもんではないでしょう。ここが地下2階です。地下2階は教会と神学校ですかね。スク、そしてここが洗礼を受けるそのバウチズモっていうの、あっちの方に井戸がありまして、そこからここ水流れてきて、多分ここでこんなことしたんでしょうね。そしてこっちは学校ですから、向こうに教団があるんでしょうね。あれが教団でしょう。座ってたんでしょうね、やっぱここら辺ね。ちゃんとこうあぐらかいたのかなんかして。東西2キロ、南北2キロのこの地下都市には2000家族、およそ1万人が住んでいたという。その内部には外敵の侵入を防ぐ仕掛けもあちこちに作られていた。どう？はあはあはあ、ですが
ご飯。6人ぐらいでこうこれをぐっとこっちへ押すそうですね。そうするとこっちの部屋にこの石がゴロンと入ってきて、ここは開くと。また同じように閉めるときはこっちがこうやるんですね。到底一人では開けません。5、6人で。これはすごいね。かなり急です。そして狭いです。少しずつ、なんか湿気も感じますね。ああ、狭い。3階から今度下降りたら何階でしょう。だいぶ下がりましたから。あら、これはでっかい通風口。そして下の方にもずーっと続いてます。ふぅ、そしてこれも通風口だそうです。でこっちの大きい方が外敵に見つかってしまった時にはここを自らの手で塞いでしまって、それでもここには外からは分からない通風口があると。なんか忍者屋敷みたいな趣もありますね。さらに膝に応えてきますね、その寒さが。あ、出てきました。かなり広いですね。ここは7階。ここが、まあ、今入ることのできる一番下の7階とされてるんですが、この下にもどんどんあっちにもまだ下に通じてる道もありますし、12階とも言われてますし、またこうその穴の掘り方が、まあ僕らの言い方で言うと1階あって半地下みたいなのがいっぱいこう上がったり下がったりしてて、20階と言われたりもするんですけど、でここは、会議室と、教会もいくつもこの中にあるそうなんですが、このここちょっと入ってみましょう。これも教会なんですけど、これは行き止まり、行き止まり、行き止まり、ちょうど来た道がこうクロスになって十字架になってるっていう感じですね。こっちと向こうが短いところで、まあ通風口が何本もあるとは言いながら、やっぱりこっちから見るとなんとなく息苦しいのは事実ですよね。それとやっぱり湿気がすごいですから、なんか気分がこうそういう寒さから逃れるとか外敵から逃れるとかっていうことがない限りはやっぱりこう忍耐強くはなれなかったと思います。この町は、この下もさっきの、地下都市っていうかになってて、で地上に上がってもこれもすぐにその地下に続いてる通気口であったりとか、あっちにも石が積んであるとかほとんどそうで、もうかなりそばまで行ってこんなことすると危ないかもしれません。やたらとありますね。これもこれもそうですね。
これなんか危ないですよね、夜道に。何しろこの町は穴だらけ。この町の大体どの家も、地下へつながってるということなんで、ちょっとこの家をお尋ねしてみたいと思います。お邪魔します。ここはもう地下1階で、あ、こっちの方にずっとつながってますけどね。ここはここも住むところに使ってますね。この中をどんどん行けばどっかへつながるんでしょうか。ああ、いました、ロバがいました。奥には牛もいます。地下都市だけでなく、地上のキノコやタケノコ状の岩も現在では生活の一部として使われている。そのためカッパドキアは岩と人が共存する不思議な景観を形成している。一つ一つ取ったら奇妙奇特だけど、大自然の中で何されようが、雨に降られようが風に吹かれようが、まあ、人間がそれこそ穴ぼこ掘ろうが、勝手にまあされるがままにされてるんだけど、また一雨降りゃまた形を変えて、自分たちはいつもここにいるっていう。脆い岩でもすごく強いなっていうか、しぶといなっていうか、なかなかやっぱりそういう具合には人間っていうのはいられないんだろうなと思うしな。こんなに本当に脆いんだ。ポロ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 崩れるけど、まあ観光客がいっぱい来て、まあ、僕みたいにこうやって石ころ投げてまたどっかが削れたりしたって、大したこっちゃないんだろうなって思うね。カッパドキアの西に位置する町コンヤ、イスラム神秘主義メブラナ派の聖地だ。古来トルコは絶えざる異民族異文化の侵入を受け、独特のエキゾチズムを形成してきた。アラブで生まれた文明と宗教は東西文明の交差するこのトルコでまた新たな歴史の旅を始める。イスラム神秘主義メブラナ派の本山。メブラナ派というのは、回転する踊りによって神に近づき感覚的に神を知るという非常に不思議な宗派なんですが、その本山にやってきました。本山にはたくさんの信者が来てお祈りをしていました。トルコでは1923年共和制が引かれると政治機構をイスラム法から引き離した。一夫多妻制、トルコ帽の着用を廃止し、宗教団体も解体された。そして人々の信仰も個人レベルでしか許されなくなった。メブラナ派の人々もその例外ではなかった。一年に一度教祖を偲ぶ命日の集会だけが彼らに許された唯一の踊りの場である。
12月17日、メブラナの命日。爆発僧たちの宣武が始まった。黒いマントは死者を意味し、白装束は死の世界からよみがえったことを意味する。かつてメブラナの修道僧になるには密室で1001日の修行が課せられたという。その厳しい修練を踏まえた者だけが宣武者となる。教団が解体された今も宣武者たちはその修練を自らの日課としている。踊り手たちは反時計回りに回りながら時を遡り神へ近づく。右手に神の恵みを受けて、左手でその恵みを人々に与える。踊りがクライマックスに達すると、宣武者たちは防賀の状態に入る。そして周りの人々もこの時神へひたすら近づく。宣武の会場は拍手の一つもなく静かに、それでいて激しく、全体が一つの大きな空気に包まれているようでした。個人としての祈りしか許されていない人たちがこの瞬間一つになって神を迎えているような気がしました。首都アンカラから列車で東へ向かう。雪のユーフラテス川、人類最初の文明メソポタミア文明を生んだユーフラテス川はトルコにその源流がある。私たちはトルコの東の町エルズルムへ向かった。トルコ東部最大の町、玄関のエルズルム。この町は冬零下2、30度になることも珍しくない。今ちょっと雪は少し止んでますけど、雪がブワーッと降ってきたり止んだりというこんな状態が続いています。そしてこのエルズルムの町はその昔中央アジアから騎馬民族が、流れてきまして、その子孫というか末裔がこの町に住み着いたとこう聞いてきたんですが、そのせいか割と馬車とかがねよく見かけるんですよね。石炭を積んでたりとかミルクを運んでたりとか。エルズルムの郊外、ウズベッキ村。この辺りには騎馬民族の伝統を残すジリットという勇壮な騎馬戦があると聞いてやってきました。本格的季節は春ということですが、冬の農閑期、男たちは春を待ちきれなくて村単位でジリットをやるそうです。あ、どうも。この村のジリットの世話役、
ウデミスさんに案内してもらいました。こんにちは。おいしいサラダね。どうも。じゃあ、どうも。Aile, bizim burada yenge, o da yenge, o da gelinim. Sizin hanım yok mu? Kavim ise de buraya inayın. Ay yüz gösterip böyle yüzleri göremeyecek miyiz diyor. Bizden bir daha şey olacak. Şark bölgesinde biraz. Mukul kadar sıkıntı mı yedin de ne? Remi, Erkan sana attığı zaman... Ciritto'nun meşhu. ウデミスさんは村の若者にジリットを教えている。ジリットの正式メンバーの資格は二十歳からだ。若者たちはもうすぐクラブに入ることになっている。チップトゥッチジネル、アヤクラルチップトゥッチ、アイル。アグラグ、アグラグ。バフェニディネ。サーダンジデセンベル、アグラグ。アラインヤルスナガダ、ロンダンソラ。ジェイダル、ドナルジャルス。Atar sürüdün döner canım. Ağır, ağır. Ha! Ciritto は相手の後ろに素早くつき、棒を投げ、自分の陣地に引き返す騎馬戦だ。接近して棒を投げるタイミングと馬を旋回させる技術が特に難しいとされている。棒は至近距離で投げてはならない。必ず10メートル以上離れて投げなければならず、相手の棒を受け取ればそれがポイントになる。明日は隣村と練習試合があるという。バトル。怪我しないの？怪我しちゃうでしょ。düşüyorsan topta da oynuyorsan düşüyorsan ayağın şu yaralanır şey olur sarırsan geçiyor. Undo desin kadar. Evet. Ne yapıyor? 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 Ne Yarın şimdi hakiki oluyor. Bu böyle bir şey oluyor. Yokuzi, Tonari Mura'nın seyyega yattı. Tonari Mura'nın senşi var. Sıdeni seyşikino Ciritto'nun senşi taçta. Kyo wa Uzbekki Mura'nın wakamono taçga mune o kariru toyu wa. Anda atıdın.春を待ちわびて馬を狩る騎馬の男たち。遥か昔の遊牧民の勇壮な夢とロマンが雪の原野に駆け抜ける。Çay hane. 男たちが昼間の仕事を終えてやってくる憩いの場所である。男たちの前で吟遊詩人アシックが即興で歌う。かつてはシルクロードの町々で
即興の歌を歌いながら旅したアシックも今ではこの辺にしか見られない。元来文字を持たない遊牧民は自分たちの意思を詩に託して伝え物語を伝承してきた。その役割を担ったのが吟遊詩人だった。私たちは旅の終着地イスタンブールに向かった。生まれた文明と宗教がヨーロッパ世界と出会った街イスタンブール。私たちはこの旅の終着の地に船でアジア側からたどり着いた。イスタンブールにたどり着いて、そこは異国の街なのになぜか帰ってきたという思いがありました。砂漠と雪の荒野を旅して久しぶりに海を見たからです。船の屋台からいい匂いがしてきました。サバのサンドイッチに食らいつきました。今回の旅で魚を食べたのは初めてでした。まあ今とっても寒かったり、また雨が降る時期だったり、そしてまだ緑がなかったり、まあ、厳しい冬なわけで、人たちは本当に春はいいよって口々に言ってました。で、その春になるのだけを楽しみに生活してるっていうようなところもあるし、まあ、そういった冬の厳しい中にあっても、それが当たり前だというように平然と暮らしてるっていうかな、それを感じたし、まあ辛いこともあるし愚痴もこぼしたくなるんだろうけど、それはまあしょうがないみたいな、そういうところがあって、でまあ厳しい、本当に自然に突き放されることもあるだろうし、また自然のどでかさに抱きしめられたこともあるだろうし、でもやはり自然の中で生活をしていくということはとっても厳しいわけで、そんな中でやっぱり昔の人は神様というものを、まあ、自分たちの手で作り出したんじゃないかな。
僕の出会った人々はどの人々も自然に自分を預けて生きていました。避けることも逃げることもせずそこに生きていました。そういう生き方はすごいことだと思います。人が生きること、その凄さが深く根太く心に残りました。